マヨ日本国史教室をご覧の皆様、いつもご視聴ありがとうございます。また、積極的にコメントをご記入いただく方をすべてお返しできてなくて大変申し訳ありません。マヨさんたちを見習ってコメントの応答に挑戦してみたいと思います。健康教室でマヨ迷いを知りました。地に足がついて常識的。飾らずぶれない素朴、幅広く生きた知識が豊富。いいですね。何度かコメントしたら、都度丁寧にコメントいただき、気に入ったと返していただきました。守る会を外部保守論人、宗教バックなしでが連携して応援キャンペーンをしてほしい、旗振りをしてほしいとお願いしました。考えてみるようなコメントがありましたので、できましたら健康さんと連携していただけたらと思います。改革するには、守る会を核に体制内改革するしかないと思います。昨日、深澤さんが静岡補欠選挙で当選。選挙前に当選したら、守る会に入ると宣言していたので、また一つ、雪だるまの核が大きくなったなぁ。健子さん、真代さん、松岡さんの3人の動画と、プライムビデオで休日は忙しい。おかげで家から出る時間が取れません。もっぱら家飲みに励んでいます。結構自粛に貢献かも。ゴールデントライアングルですね。頑張ってください。こちら、勝弘山田さんと JIN9940さんのコメントです。マヨさん、松岡さんは、私が Twitter、ブログ、YouTube を始めた2019年5月当時に、お二人とも Twitter で頑張っておられて、私からすると先輩のような方たちです。2019年暮れになると、YouTube 内のアンチ青山勢が、アンチ和也勢が、私一人なんじゃねって状況だったので、お二人の参入は非常に心強いです。今後も注目いただけましたら幸いです。コメントありがとうございます。次のコメントに移ります。自民党から分裂した新党は、あの小沢一派が作った新進党も含め全て消滅しています。自民党が圧倒的に強いのは地方組織と支持母体があるからです。これがなければ離党したところで未来はありません。自民党内の権力闘争に打ち勝って地方組織を掌握し、支持母体である財界を説得する。これ以外のルートで日本を立て直す方法はないと思いますよ。で、青山茂治議員は、対お隣の国を軸に、これをすでに実行していますよね。歩幅前進ですけれども。辞表なんて言って後ろに引けなくなれば、本当に辞めるしかなくなる。それなら勢力を辛抱強く形成し、自民党総裁選において影響力を持てるぐらいになることを目指す方が建設的です。もちろん、茨の道だと思いますが。こちら、OOO さんのコメントです。選挙は一人でできませんから、党を出ていくというのは本当に大変だと思います。離党覚悟勢の方の目的は、推して知るべし、と思います。青山議員は、ご本人がおっしゃっていたように、茨の道を歩んでいます。まさか、味方だと思っていた DHC テレビから、このような仕打ちを受けたのは、本当はかなりのショックをお受けなんじゃないかと心配しています。コメントありがとうございます。次のコメントに移ります。赤塚和さんより、ガラハさんが DHC に出なくなった理由ははっきりしてますね。チャンネル桜のキャスターだからですよ。篠原さん、チャンネル桜から距離を置くようになったことが気がかりです。オレンジ立花さん、須山さんは日テレという大組織の問題とフリーとなられてからのご苦労を実体感された上での発言のように感じます。ガラハさんの件はその説が多いなぁと思っています。篠原さんは参政党に入ったことが京都でないか心配です。須山さんはこの回に限らずフラットな目線で発言されてて好印象です。そこまで言って委員会の山口萌さんのような地位を確立しつつあるように感じます。コメントありがとうございます。次のコメントに移ります。当時の夜明けさん。この日の虎八、松川るいさんご出演のところしか見てなかったので、百田氏の法案3日で作れるは、これについては聞いていませんでした。
さすが希代のストーリーテラーです。その印象操作の手にかかると、そうなんだ、守る会は何してると怒り心頭の視聴者も多いでしょうね。私は違いますよ。そこそこ大きな20万行程度情報処理システムの開発に携わってきたので、3日で作った回収の危うさを嫌というほど味わってきました。提言ならそれでもいいでしょうが、法案となると山とある関連法との整合性を吟味しなければなりません。例えば B 系列のバイオセーフティレベルを2から3に引き上げさせた青山議員の提言はお見事というしかありません。ご自身のブログでも述べておられましたが、もし4まで引き上げると他の関連法が自動的動き出し、医療崩壊を起こすこと必至です。このように三千世界を見渡す組織官僚の意を説得できない議員など意味ない程度ではなく、存在自体が危ういのです。百田直樹の存在を容認するばかりでなく、やりたい放題させている本体 DHC がもうすでに危うい、日本に害を及ぼしかねない組織なのだとあなたは思われませんか。当時の夜明けさん、いつも BK 熱と記載していただいて、 YouTube への配慮もありがとうございます。大手メディアは反対運動の結果なのか何らかのマネーなのか分かりませんが、保守的な発言が非常にしにくい状況です。ネット言論なら自由度が高いかもしれないという希望を持っていたんですが、発信力が強くなった DHC テレビが変更していくのを見ると大きくなりすぎたのかもしれません。チャンネル桜は逆に広告が剥がされたり動画が削除されたりと苦戦しています。水島社長が何らかのマネーを受け取ったら、そういう妨害は受けなくなるでしょうから、桜の意見は全ては賛成ってことは私はないんですが、水島社長個人は製品な方なんだろうなぁと思っています。水島社長大変と思いますが頑張ってください。コメントありがとうございます。次のコメントに移ります。くまぷーさん、朝日系列の ABC 朝日放送さんに教えてニュースライブ正義の味方という報道バラエティ番組がありますが、4月25日放送回の BK 熱給付金関連の話の中では、日本の国益と尊厳を守る会と日本の未来を考える勉強会が公平に出ていました。青山議員はアップで出ていました。双方を主張する限りでは DHC よりもあの朝日系列局の番組の方がよほど真っ当なものだと言わざるを得ません。これは私も見ました。確か名前は言ってなかったかと思いますが、写真が公平に出ていました。朝日系列局の方が真っ当っていうのはもうおっしゃる通りですね。コメントありがとうございます。次のコメントに移ります。フルポルクドゥルーって呼ぶんですかね、ちょっとごめんなさい、読めません。このアプローチは非常に危険ですよ。健康さんは真実に向かって過激に突入しております。おそらく保守系全土が大騒ぎになります。なぜなら水島さんが水間正則という人物の実像で水間先生を詐欺師と断定しました。ということは詐欺師と怪しまれているカズヤプラス和田グループと水間先生が仲良しグループなので、青にゃんイコールカズヤ和田水間がバレます。波及して政党 DIY は N 国党にも劣る政党助成金狙いだけのグループちゃうの敵になり、神谷さんは慌てて DIY を解消し自民の守る会に合流へという流れが待ってそうです。当然視聴者は誰を信用すればいいのか分からなくなり、結局頼れるのは青山さんだけとなること間違いなしです。ということで続報激しくお願いします。いやー、これは面白い予想ですね。神谷さんは和也氏と共倒れになる覚悟があるのかどうかが今後の展開でわかると思います。いやー、この読みは飯田ヤンアッコさんがお褒めになるのもわかります。コメントありがとうございます。次のコメントに移ります。豊蔵 H さん、本当 A 劇場に保守のエッセンスを感じられません。初めから怪しいと思っていました。そのような怪しさを感じ取らず A 劇場を推しする和也氏も、なんだか和也氏と水間先生が仲いいわけでなく思うのですが、健康さんが取り上げたのは随分前の一度の和也水間氏共演の時のことですよね。
その後、水間先生、和也氏から互いの関係に言及するものを聞きません。美術家水間先生のいつものセンスからすると、A 劇場は下劣下卑で合わないはずと思うのですが、あれほど押すのは資金援助などを受けているのかと勘ぐりたくなります。チャンネル社からは、まず相手に訂正を直接要求して協議し、うまくいかない場合に起訴などをする手順を踏んでほしいです。相手に直接通知せず、いきなり公開動画で視聴者に訴えるやり方はまずく思います。武田恒康先生は、出巻き訴をそのように手順踏んでされていました。これは公平な意見だなぁと思いました。この動画公開前に直接対話があったかなど、背後関係がわかりませんが、いきなり動画で批判したとしたら、和也氏と同じことをしたと言えなくないとも思います。このような公平な意見、またいただけたら幸いです。他にも本当にいいご意見たくさんありました。すべてのコメントをお返しできなくて、大変申し訳ありません。ご返事できていませんが、すべて見ています。またいろんなご意見をお寄せいただけたら幸いです。健康くんよりコメントくれる人の方がよっぽど有能だよね。また一つお利口さんになったな。チャンネル登録お願いします。明日から本気出すから大丈夫。